はい、こんにちは、ジャンゴです。今回は初めメットハイテンソール動画撮ろうと思いますってことでね、ランク戦をね、報酬、4つ埋まるまでちょっと戦ってみようかなと思いますってことで行きましょう。さあ、まずは、この人相手ですね、行きましょう。いけ、はい、相手もあれか、鮮度とジョーカー、そして鮮度が勝つ。お、でもこれはいけそうだね。まずは最初は勝てそうかと思ったけど、結構盛り返してるな相手も。さあどうだ、おっとおっと、やばいこれはもしかして負けるか、逆転しそうな雰囲気もある。よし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 、とりあえず復活。危ない、あーっとやばいいやきついな、ちょっと主人公がダメージもらいすぎてるが、どうでしょう。さあ耐えて反撃、どうだ結構最初は行くかと思ったんだが、怪しくなってきたね。さあ、おっとこれ苦しいね。相手は全開だが、こっちは結構瀕死。まずいまずい、うわっ、やられた。なんと、はい、いきなり負けスタートですね。まあね、なんか前回ね、ちょっとだらだらランク戦でもやってみようかって時にあっさり、埋まっちゃったっていうのがね、この間だったんですが、今回はねちょっと苦戦しそうだね。いきなり負けスタートですが、はい、2回戦2回目はこの相手ですね。伊達さんとイーグルか、なるほど。さあどうだ、いやね、序盤にね沈めててもね全然復活するからね、わかんないね。さあ、あっという間に追い詰められた。どうだこれは、主人公が結構食らってるけど向こうも減ってるね今回は。主人公の属性だけ見るとこっちの方がちょっと不利だけど、さあ OK 決まった、2回目は勝てましたね。 OKOK、とりあえず回復しておきましょう。10分以内にね、あと3つ集まんないようだと、さらにね戦いが長引いていくと。お、フォークとイーグル、この組み合わせもなかなかいいね。そして宮田くん使ってんのか、はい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 、なるほどね。あっとやられた強い、これは厳しかったね。まあなんだろう、相手がね何使ってるか確認してる間にね、あっという間にやられてしまった感じだね今のは。さあ次行きましょう。今度は上と一歩か、そして力で固めてる感じの編成ですね。こっちもそれに近いものがあるけど、コラボの関係で力石が入ってますよと。おっ、これはあっさり勝つ、 OK。 はい、封筒2個目、さあ次行きましょう。いて、さあ相手はジョーと伊達さんが、チャンピオン剣玉、そしてオーはあっさり2人沈めたが、あ、OKOK 勝ったね。沢村が入ってるから珍しい、どんな感じだろうと思ったけど、あ、0秒のやつ開けちゃいましょう。そう、これがあるからね結構、勝ってもね報酬埋まらないっていうパターンもあり得るっていうね。さあ行きましょう、次はジョーと高村さんか。さあどうだ、こっちがね結構戦、おーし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 、いいね、ほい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 、なかなかいい調子。ただ0秒のやつでしたね、封筒がなかなか埋まらない。次行きましょう。なんかね意外とこっちが先制できることが多いんだよね、なんだろうね、ワンコが育っているってことかな他の人より。さあ今回は相手が早い、相手が早いが立て直す。さあ今度は、ああ、そうね、ジョーと高村さんがチャンピオンですねっていう話をしようとしたら決まっていた、 OKOK、ただし封筒は0秒、なかなかあと2個が埋まらないね。次行きましょう、いけ、
笑わせに来るね。そして伊達さんと、フォークですが、これ被ってるな、かなり強いんじゃないか。おっと、うわっ、あー、これは強いね。やっぱり背景が動いてるもんね。いやー、これはやられた。そして鴨川会長だったね、セコンド。なるほどね。あ、同じ相手か。これはちょっと勝てないね。連戦ですが、まあここはちょっとやられてしまうでしょう。あっと、でも先制できてる。これはどうだ。ちょっとそのままの勢いで押し込めるなら、おっていうか押し込めるチャンスあったんじゃない今。これはいけるか。あっと、よし、オッケー、勝てるんだ。かなり強い相手に感じたけど、当たりどころ次第ではね、持っていけるみたいだね。さっきのは多分あの主人公に攻撃が集中したのかな。さあ次行きましょう。まあもしかしたらこれ勝つと封筒埋まるかもしれないので、ラストかもしれないって感じですね。お、井上尚弥がいる。あー、そしてかっこいい高村さんがいる。かっこいい高村さん、いいなー。そう、これは強い。まあ、やっぱかっこよさは強さだからね。さあここから、いや結構きついぞやっぱり。カエル潰し、そうかそうか、こっちはカエルだが向こうはカエル潰しの2枚が、おー、やられたか。はい、まあここはちょっとね、しょうがないね。さあ次行きましょう。あ、同じ相手だ。ちょっとこれは勝てないかもしれんが、さっきみたいにリベンジできる可能性もあるからね、見ていきましょう。さあ高村さん、そして王者のリバーブロー、これはやられたこれは前回よりあっさり散ってしまった。さあ次行きましょう。今度は相手が変わる。お、これもかっこいい高村さんとデビッドイーグルが入ってて、沢村もいるね。っていうかあっという間に3体やられる。マジか。はーっと、これは厳しい。これは厳しい。お、相手が変わりましたね。次の相手行きましょう。あ、井上尚弥のチャンピオン。そしてジョーが被ってる。これは強いんじゃないか。あ、でもおっと、すごい殴り合いダメだ、ちょっと力の差がありすぎるな。剣玉連携のレベルはこっちの方が高いんだが、なるほどね。まあまあまあ、ジョーも被ってるし、井上尚弥のチャンピオン剣玉初めて遭遇したな。さあ、あれ同じ相手だったか、ちょっと確認して損ねたけど、多分これ同じ相手ですね。さあ、おし、尚弥落とす。あー、でもジョーが強え。ガー、ダメだ、ジョーなんとかしないと勝てないね。次行きましょう。相手変わったかな、この人じゃなかった気がするね。はい、フォークと高村さんですね。フォークの方はかなり背景がバチバチ動いている。さあどうだろう。あっと、2人落ちたが、こっちも、あー、やばい、これは厳しいな。高村さんの一撃、これはちょっと立て直せないか。おっと、いや、わかんないね、まだ。いや、どうだろう、いけるかな。うまく立て直す出ればって感じだが、さあ反撃する。さあどうなる、ラウンド2。まあ両手ぶらりで回復して、おっと、いや持ってかれたな。あ、まずいまずい。そしてたか強っいや、ダメだったね。次行きましょう。相手変わったね。オッケー、はい、相手は仙道とホークですかね。しかしこれは、おっと、さあ反撃食らって、
今度はいっぺんにこっちが不利。いやー強ダメだな、解説しようがないっていう倒したと思ったらね、倒されて相手復活してってパターンが結構多いね。さあこれは鮮度一歩の組み合わせと力で決めてる感じですね。おっとなんか一歩的にやられてるが、あーダメだ、強いなあ。183レベルは確かに強い。あっていうかこれあれじゃん、会長21までかぶってんじゃん、強っ。まあこれは古い方だよね、古い方の会長ですが21までいってる。こっちの新しい現役鴨川に関しては16か、なるほどね。そうか星5も強いね、こうなると。さあ次行きましょう、相手変わったね。さあ高村さんと伊達さんの、チャンピオンケンタマの組み合わせ、高村さんがやっぱ強いよな、これ3体必ず持ってかれてるもんな。さあそして相手は、倒してもショックガンに復活、こっちもちょっと復活して立て直したいところだったが復活前に持ってかれちゃいましたね。はい、ここもダメでしたと。まあ伊達さんね、進化2っていうのも結構強いよねやっぱね。さあ次行きましょう。ジョーと仙道の組み合わせ、おこれかなり俺の編成に近いんじゃない、ハンマーなのか青木かみたいな感じか。さあ、主人公の属性と、ハンマーなおのところ以外はミラーマッチだねほぼ。さあどうでしょう、あオッケーオッケー、持ってったこれは。あレベルも近いか、あれ166161だったかな俺。なるほどね、あーそうか、じゃあ主人公の属性の違いで勝った感じかな。はい、というわけで、封筒がね埋まったので今回はねここまでにしようかなと思います。ありがとうございました、よいしょ。